れ以上好きにやらせはしない。私の役目は王子を守ること。ナーギャ許さん。さーて、どう料理してやりましょうかね。ああ、思い出しましたよ。ランス。確か、許嫁をむざむざ殺された、不甲斐ない男の名前でしたね。貴様！ランス！もはや1秒たりとも貴様に息をさせておけん。その首切り飛ばしてくれる。急げ！全員で援護するんだ。ムザムザ、
ランス様を討ち取らせはしません。ランス様追います。行くぞ。力が湧いてくるようだ。
の者に力を。そんなところにいていいのですか？増援か。このままでは囲まれてしまいます。させん。周囲の魔物を突破するんだ。かの者に力を。